はい、どうも皆さん、お待たせいたしました。ちょっと線が絡まってるんで待ってね。よいしょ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 、線が絡まっとる。あ、よかった、治ったやっていきたいと思います。よろしくお願いします。どうも、昨日に引き続き超優秀です。19時からこちらレイトン実況プレイしていきたいと思います。どうも、お風呂もちゃんと食べたよ。なんならお風呂から先に食べた。よし、じゃあリポビタンデーでも飲みながら始めますか。本日のワイポン、タッチペンを出してと。ご飯を食べたよ。お風呂食べて、よし、今日はすき焼きでした。今日ね、すき焼きでした。はい、おはよう。リポベが体に染みるね。でよ、もう寝起きでさ、今日5、6時間しか寝ずにさ、マジ全然寝てなくってさ、歯医者行ったわけよ。で、歯医者でさ、もう眠てえのにさ、なんか知らんけど50分ぐらい待たされてよ。大人気、地元で歯医者が。歯医者さん大人気でさ、あの予約時間に行ったらさ、50分ぐらい待たされて、眠いってずっと思いながらさ。で、なんか仮止めしとった歯の詰め物を、あんにゃって仮止めしとったんが、なんかあれが取れやん取れやんって言ってさ、先生が取れやんでこれやっといてって、なんかあの歯科助手の人に頼んだらさ、歯科助手の人も取れやん取れやんってずっと言うて、なんか取れやんだらしいわ。大丈夫かなその歯医者って思いながら。なんかもうこれ削った方が早いなとか言われてさ、削ってええんかなって思いながら削られてきたわ。取れやんだらしい、仮に詰めたんが。まあまあ全然問題なく、でその後僕はお昼寝しましてね、あの17時に目覚ましをかけたら、まあ大体それぐらいに起きましたわ。こんな感じ。歯医者ってコンビニより多いの？老人がさ、あれだってはしごしてんやろ、どうせ歯医者の。暇なんやな、歯医者の老人。あ、そうやそうや、ちょっと待ってな、あのあれ秘密の道具持ってくるで。でな、一番最近僕のハマってるお菓子、お前ら知ってる？なんかお菓子選手権やりてえわ。うわ、どうしよっかな、ツイートした方がええかな、こういうの最近ハマってるお菓子みてえな。言わんとこ。いや、おなほじゃねえ。よし、アンケート。いや最近な、昔親父が好きやったんやけどな、最近スーパーで見かけて買ってみたらさ、マジでうまくってさ、これうめえなって。確かに美味しいお菓子やと思ってさ。ねるねるねるねとか味好きなやつおんの？気になるわ。電録豆とか知らない。アルフォートも買ってあるけど。早くやってよ。まあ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 。タラタラしてんじゃねえよ。お前らカッコつけてくるねえ。では、スタートー。ピン。よーし。まあ、また後に公表できたらなと思います。レベル5。でも俺タラタラしてんじゃねえよ、あんま食べたことねえや。レイトン教授とマズンの笛、授業プレイしていきたいと思いまーす。まあ、まったりやっていこうぜ。ちなみに前回のおさらい、ルークとレミと私レイトンは魔人を操っている組織である、地下に廃工場へと忍び込み、そこで魔人の正体を目にした。その魔人の正体とは、というところから始まります。いきなり魔人の正体が明かされるからな。マズンって言ってた俺。そうだね、今始めた瞬間に魔人の正体から発表なんで、ちょっと貯めてもいいですか。おいちゃん結局魔人なんだったのってなっちゃうから。昨日のアーカイブまだ半分ぐらい。まあ結局地下に行って、そっから魔人の正体が分かるってところからスタートよ。まだ分かってないから、魔人の正体これはって言って。お台場にあるガンダムってまだあんの？なんかそういえばそんなんあったな。新宿にはゴジラ、お台場にはガンダム。よし、じゃあ皆さん分かったら分かったでよろしくお願いします。続きからスタートー。最初からクライマックスだよ、この第5と88問。てか俺問題半分しか解いてねえんやけど。
え、俺今日中に終わるって噂もあったけど、終わるわけねえやん。あと80問もあんのに。え、ちょ、てかさ、P ちゃんやばくね？俺と同じ時間やってんのにさ、倍問題解いてんねやけど。こいつ、もう文章読んでんのか？ムービースキップしてないか？リピーターじゃね？俺、ミキピオコースやもん、このまんまじゃ。じゃあ、行くよ。スタート、ポン。これまでのあらすじ。ジェイクスに捕まったユラたちの無実を晴らすため廃工場へと乗り込んだレイトンたち。その奥で魔人の正体を目にしたレイトンたちは捕らわれたユラとラグー氏の元へと急ぐのだった。一体なぜ。第10章、暴かれる伝説。さあ、ユラたちを助けに行くんだ。そうや、ユラがジェイクス所長に捕まったんや。ユラさんとラグーシーは警察署にいるんでしょうか。ラグーシーっていうのは古代生物の恐竜をユラが飼ってたんや。それを笛で沈めてたん、怒りを。きっとそうですよ、急ぎましょう。え、魔人の正体なんやったんじゃ。結局これが魔人の正体って言うてたやん。教えてくれないんだ、何かは。ポッポ。この先にある廃工場はアランバード氏が娘さんの病気を悪化させないために閉鎖させたんだ。ユラたちを助けに行こう。警察署に行けばいいんかな。早速キャプチャができたね。レイの意外とキャプチャできねえからな。あの、この前できた俺のキャプチャが大変だ。この前俺のキャプチャでできたんが、あの、さかなクンっていう、あの、池沼回答してた時、さかなクンかな。砂漠と砂漠をかけたあのギャグのやつな。あれ見て、あれ2回見た。クソ笑った。アホやこいつで。大変だ、クロ。こんなところで何してるんだよ。今大広畑にユラたちが捕まってる。早く助けないと処刑されちゃうぞ。急ぎましょう、レイトンさん。ああ。俺たちはトニーに渡されたメモの内容を実行するから、あんたたちは大広場に急いでくれ。トニーのメモ。お前は。本館。小さな魔人たちの被害は日に日に広がるばかりである。これまでにネズミを10回以上。え、あのネズミって叩かなあかんな。聞いてねえよ。あ、なんかルークネズミ逃げとんぞとか言ってたけど、あれ叩かなあかんな。早えよあいつ。知らねえよ。ネズミ潰さなあかんなんか知らなかった。左だ。ユラ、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 あー、ユラ、ユラ。ネズミバッジを獲得。使い道はわからないが大切にしまっておこう。はい、叩いた。レミ、ルーク、私に考えがある。これから言う通りにしてくれ。任せてください。こんばんは。ん、何を話したんやろ。さて、私は先に大広場へ向かわなければ。あ、あれは。あ、話してください。ラグーシオは町を壊したりしていません。罪を犯した者はみんなそう言うよ。私はやってません。どうね。しかし、このでかい図体が何よりの証拠。一瞬で建物を壊せるのも頷けるというものだ。そんな。そして、それをお前がこの笛で操っていたんだね。違います、それは。うもも、
こんな痛い気な少女が町を破壊していたとは。人は見かけによらんの、うもも。子供だと思って優しくしてやったが、こうもうるさいとかなわん。踏んじまっとけ。やめて、何をするの。やめなさい、その水流ラグーシは魔人ではありません。おお、レイトン。なあ、グロスキーすぐ寝返る、こいつ。なんだ、君かね、レイトン君。邪魔をすると君も同罪だよ。魔人としてこの町を破壊してきたのはラグーシではありません。なんだと。いえ、正確に言うのならば、ラグーシは魔人の一部。は？え、ラグーシじゃ魔人じゃん。魔人の一部？つまり、本当の魔人は別にいます。何を今更そんなこと。じゃあ魔人の正体は何だと言うんだね。ではこれから、ここで本当の魔人の正体をご覧に入れましょう。え？は？何？これが魔人の正体です。ルークだったの？言うほどでかないやん。ええ、ルーク免許は持ってんのか。これは土を掘削して宝を掘り出すためのマシーンです。あ、だから遺跡のあれが関係あったんか。何、土を掘削って。掘削って何？ん？宝を掘り出すためのマシーンだと？あれ？なあ、みんな、グロスキーの声さ、フルハウスのさ、あれ？ダニーじゃね？ルーク、なかなかの操縦だったよ。うん。ありがとうございます、レイトンさん。使わせ、褒めて。この町のどこかに眠ると言い伝えられる黄金球の、黄金球の在りかを探すために何者かによって作られました。その何者とは。その人物はこのマシンを使って町の至る所を掘り返し、伝説の黄金球の入り口を探そうとしました。それによって町の地殻構造は徐々に破壊され、町には地盤沈下などの異常事態が引き起こされたのです。え、じゃあ建え地盤沈下で、えは、うん、そうなんや。水流ラグーシは町を壊すどころか、町を守るために採掘機を止めようと襲いかかったのです。うん。魔人を目撃したという人々は深い霧の中で、その両者の戦う姿が暴れ狂う魔人の姿に映ったのでしょう。あ、何、じゃあラグーシと機械を合わさって魔人だと思ったってこと？何しろ町は魔人が現れる時には決まって極めて深い霧に包まれていますから。もちろんこの霧もこの事件の首謀者によって仕組まれたものです。これラグーシと機械が合わさるとああいう風に見えるんかな。本当に僕には両腕生えてるように見えるが。しかしその霧が私たちを魔人の正体へと導くきっかけとなりました。うん。霧が、霧を人工的に発生させるには多くの水を必要とします。だから水圧ってか水位が減ってたんだ。そうか。その人物はこの町にふんだんにある水路の水を使って霧を発生させていました。確かに霧って水蒸気だ。魔人の正体を隠すためには町を霧で包む必要があったわけです。うん。なんでそんなことをしたん、魔人の正体を隠すなんて。私の隣にいるこの少年ルークはこの町の水路が魔人が現れる日には決まって水かさが減っているという法則性に気づきました。うん。それを聞いて私は魔人伝説が何者かの手によって仕組まれているという事実にやっとたどり着くことができました。うんうん。少し時間がかかってしまいましたが。なるほど、それが霧の謎、魔人の謎だったということか。残るはミスト・ハレリ、アラン・バード、ジェイクス、お前らや。そういうことだったのか。それで誰なんだ、誰なんだ、この偽りの魔人伝説の首謀者は。うん。その人物は黄金球の秘宝に魅せられ、
町を破壊してまでも黄金球を手に入れようとした。その人物こそこの魔人伝説の全てを裏で操っていた人物、ジェイクさん、あなたですね。それはあなただ。何を言うんですか、エイトンさん。私が、冗談はよしてください。あなたはトライトン夫人を人質にし、クラークを脅していましたね。トライトン家の執事が？嘘。そして、クラークをこの一件のあらゆることに協力させた。クラークを脅してた？クラークが悪い？は？ジェイクス所長、はい、あなたもまたドーランドと共に、そう、ドーランド、黄金球の魅力に取りつかれてこの事件を計画した協力者の一人ですね。じゃあ何、あのなんかワイングラス片手にジェイクスとか言うてたんが、あ、ドラードやったってこと？私が首謀者などと何のことだかさっぱりわかりません。みんなそう言うんだよ、首謀者は。そうですか。では説明しましょう。はい。なぜ私があなたの正体に気づいたのかをね。言っちゃってくださいよ。ん？ん？今お話しした通り、ルークは水路の水かさによって魔人の出現場所と日時を予言していました。うん。それをルークは全て自分のメモに記していたのです。しかしそのメモに記された魔人の出現場所にはいくつかの間違いがありました。と言いますと？彼の情報源となっているある情報屋のミスによってね。情報屋？ネズミか。ですが不思議なことに、ルークが間違いの予言をしていた日も無事住人たちは避難することができたのです。それはドーランドが知ってたから。ルークはあなたに間違った場所を伝えていたはずなのに。なるほど。そうです、ドーランドさん、あなたはルークの情報などなくとも分かっていたんだ。いつどこに魔人が現れるかを全て知っていたのではありませんか。ドーランドが避難をわざわざさせた理由は、発掘機で町を破壊して黄金球を探しているから、それを目撃されたくないから避難させてたってこと？あなたは住人たちに怪我をさせないためではなく、採掘マシンを目撃させないためにこの情報を住人たちに流していたのですね。なるほど。ルークの予言と称して。さすがだな、エルシアル・レイトン。声変わりすぎ。噂通りの男だ。え、誰今だ声出した？さすがだな。教授、教授が言われた通り、クラーク・トライトンの屋敷の地下に、羊のドーランドさんとトライトン夫人が捕らえられていました。え、偽物？私の手で助け出して安全な場所に保護しています。だからルークが魔人に取り憑かれてるんだ、パパはおかしいよって言ったのは、ドーランドに脅されてたからお母さんは旅行に行ったんだよって協力してたんだ。じゃあルーク、つまりあなたはトライトン家執事ドーランド・ノーブルではない。うん。一体あなたは誰なんです？誰よ。そこまで見破っていたとは感服するよ、レイトン。よく似た人か。誰？あ、おい、話が違うじゃねえか。あんたバレないって言っただろうが。見苦しい男だな、君は。神の目で見通してらいいんじゃないかい？ジェイクス、お前がアラン・バード氏も殺したんだな。そうだな。え？それは違う。え？確かに俺が殺してもよかったんだが、俺がやったのは偽の衣装を作ったことだけだ。なんでトライトンに衣装？全てをクラークに任せるとな。あら、奴の死は検視では完全に事故だったんだよ。
しかし俺たちはそれを利用して町を支配する計画を立てたんだ。悪いやつはめっちゃ正直やん、うん、お前のような低俗な小物と組んだのがそもそもの間違いだったと言うべきだろう。何？そしてレイトン、はい、君の知力もなかなかのものだ。ありがとうございます。楽しめたよ。お前は何者だ？名乗れ。うん、私の名はデスコール。死を呼ぶ。あえて自己紹介するならば、高き志を抱いた一科学者とでも言っておこう。科学者とでも言っておこう。何、科学者誰？デスコール。死を呼ぶ。それにしても残念だ、うん、どうやらこの町には伝説の黄金球など存在しなかったようだ。え、なかったの？とんだ無駄漏れだったよ。こんな無意味な町には、うん、町ごと消えてもらおう。されよ、そのまま。じゃあお前何のためにいろいろしてたん？諦めろよ。いる。地球防衛軍みたいになってるやん。突き飛ばす必要ある？ジェイクスや、潰れねえかな。生ぬるい。さて、これからが本番だ。何？この子が好きなやつや。名前忘れたけど頑張れ恐竜。見るがいい。何？これが魔人と呼ばれるにふさわしい姿だ。そんなちっぽけな水流ごときが魔人などとは笑える。ラグシア頑張れ。ラグシー、教授、まずいです。このままじゃどうするんですか、レイトンさん。私があの機械を倒す。何言うて、私があの機械を倒す。君たちは町の人たちと一緒に安全な場所に隠れたまえ。私があの機械を倒す。ダメです、助手としてそんな危険なことを教授だけに任せられません。そうです、僕だってこのまま引き下がれません。これ以上町に被害が出る前に私はあの機械の足止めをします。しかしレミ、あの4本の足を何とかすればきっと動きを止められますよね。これでも機械とか得意なんです。私、任せてください。マジパソコンにウイルス入ったら頼むわ。レミ、レミさんが足止めしている間に僕はラグーシと一緒にあいつらの気をそらします。しかしルーク。ごめん、俺が倒すとか言うだけど全然当てがないから、みんな頼むわ。ここは僕が育った町なんです。止められたって言うこと聞きません。ラグ氏だってきっと僕と同じ気持ちです。まあ任せようかな、俺何もできやんし。クロ、そこにいるんだろ。ここに来て私たちに協力してくれないか。トニーからメモを預かってるぜ。あんたには全てお見通しだったってわけか、英国紳士さん。君たちに手伝ってほしいことがあるんだ。え、何これ。私はこの機械の足を破壊して動きを止めればいいのね。よーし、パズルで破壊しちゃうんだから。配線切断40ピカラット。配電盤が強化ガラスで防護されている。電線を切ることができるのはメンテナンス用の窓に見えている3本の電線だけだ。A と F の端子を結ぶ線を切れば機
械の動きを止められるが、それ以外の線を切ってしまうと暴走の恐れがある。さあどの線を切る。A から F やで、 A から F の線を切らなあかんで、これ一番上でいいんじゃないの。それ以外の線が切られる。これ一番上でいいんじゃないの。やばい、急がないと急がないと、もうわかんない。切っちゃえ。教授、期待しててください。あー、バチが。私って助手失格。ごめん、破壊しちゃった街をルーク、ごめんな。は、じゃない。なんで、何が違うの。急がなきゃ急がなきゃ。何が違うの。50% にかけた方がいいか。待って、 A と F の端子を結ぶ線を切る。違う、チェス盤をひっくり返すぜ。むしろ C と D がつながってるところを切っちゃいけない。どっちだ。頭の中で考える、想像する。E と D がつながってた。E と D はそもそもずっとつながってる。 C は C 分かれてんねん、枝分かれしてんねん。真ん中を切っちゃうと C の線が断線しちゃうぞ。もう一個がつながってる。ダメだ、真ん中切っちゃうとダメだ。下だろ、 C の線切れるもん真ん中は。ラグシ、待っとれ。私の実力見せてあげます。なんだか負けた気分。待ちが、待ちが。よし、ラグシ待っとれよ。やっぱり私じゃダメなんでしょうか。ラグシ、D サレやぞ。私の実力見せてあげます。ラグーシー、イチコロです。上と下2本の線を切る必要がある。 A と F を結ぶ線はメンテナンス用の窓を2回通っていたのだ。途中で分岐をあって実にややこしい。そういうことだ。ラグーシー、やった、これで一つ目の足が止まった。次はあっちの足を。あっちってどっち？こういう時は偏って倒そう。魔人の動きが少し遅くなった。今度はこっちの足を。え？どのスイッチを押せばいいの？もうやめてくれその類。緊急停止スイッチ。機械の動きを止めるためスイッチを押して電流の供給を止めてしまおう。装置の上部にあるランプが通電を示している。ボタンを押すとどれかのランプとその左右のランプがオンならオフに、オフならオンになるようだ。大急ぎでボタンとランプのつながりを推理して全てのランプを消そう。え？どういうこと？ここが
腕の見せ所です。余裕すぎ、笑った。さあ次の問題だ。謎は気合で解決。内部では図のように一つずつつながれていたのだった。よし待っとるよ、待ち。ほっとしてる場合じゃない、急いで次の足に取り掛からないと。チュチュー、ラグーシー大丈夫だね。ピュイー、攻撃が来る僕が指示をする方に避けて右。こお前バリエーション豊富やな。メガジュコン、なにこれ、攻撃を予測せよ。右って言うちゃったしな、もう。採掘機の攻撃を15発目まで分析すると下画面のようになっていた。次はどこを攻撃してくるつもりだろう。どうやら規則的に攻撃位置を決めているようなのだが、次に攻撃してくる場所をタッチして答えてほしい。は？1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。これ違う、考え方違う。わかった。2,4,6個空いて7。だから7個飛ばして2,4,7,8。15がここやから次15個分移動する。2,4,8,2,4,5。ここじゃない？16発目、ここやろ。僕に解けるかな。よしやりました、レイトンさん。60コピカラット、これが余裕よ。正解、一番右の列の上から2番目が次の攻撃位置だ。1発目と2発目の間隔は2、2発目と3発目の間隔は3。だから15って書いてあるのから15マス飛ばした分、つまり15個の場所が同じところに返ってきているわけだね。よし、これで全部？いや、もう一個あるのだ。レミさんは大丈夫かな？まだあと二つあるぞ。もう魔人、虫の息やねえかよ。ふん。じゃあここだ。魔人の動きが鈍ってきた。あともう少しで。ルーク君とラグーシが気をそらしてくれているうちに魔人の動きを封じないと。ピロリロリ。50ピカラットか。装置の注意書きによれば、上部の配電装置の2つの赤い端子をつなぐように配線すれば装置は止まるらしい。ただし電流の埋め込まれたブロックの4つの端子の色が全て同色の端子とつながれていないと停止機能は働かない。え？は？どういうこと？あ、青に青をはめろってこと？むずすぎる。待って待って待って、こういう感じで、だから考え方として赤と青が左上に来るんだから、それを探す。赤と青がはまるもの。あ、違う、 A じゃない。これだ。違う。ここだやろ、ここだやろ。で、緑と緑があるもの。緑と緑がある。あるある。おお、青もはまった。黄色、青。赤と黄色。緑がハマる、これで
青と赤、これだ。あ、違う。あ、これだ。あ、違う。あ、当てた、当てた。黄色と緑。え、ないそんなの。違う、緑が足んないんだ、緑が多いから。緑足んない、これ。緑を真ん中に使っちゃダメなんだ。こういうことだよね。青と黄色。赤と緑。緑を真ん中に使っちゃいけない。これでも緑真ん中に使っちゃう。え？待ち待っとれ。待ち待っとれよ。え、でもこうなっちゃうよ。え？緑。緑と緑があるものってなくない？あ、積んだこれ。ここ積んどる。やばいやばい。まあ絵は世界ぐらい終わってもちょっと謎にゆっくりやらせてくれ。ここがおかしい。これがおかしい。青と青。そんなんないよ。青足りやん。今度は青と青。これ違うわ。青はこっちに使わんとおそらく不正解や。の注意書きによれば、上部の配電装置の2つの赤い端子をつなぐように配線すれば。は？え、赤だけでええの？赤だけでええの？ごめん。赤だけでええのこれ。え、赤だけでええの？え、赤だけ？いつやろ？これ赤だけでええの？だけでええの？え？装置の注意書きによれば、上部の配電装置の2つの赤い端子をつなぐように配線すれば装置が止まる。止まる、つながってる。ただし電線の埋め込まれたブロックの4つの端子の色が全て同色の端子とつながれていないと停止機能は働かない。ダメじゃない？これダメじゃない？これダメじゃない？え？めっちゃ難しいんやけど。は？めっちゃむず？え？だってこれ積んでるんやけど。え、めっちゃ難しいんやけど。待ち待っとれよ。ちょ、一回やり直させてくれ。むずすぎる。結局やってることは合ってるよな。これ無理やろ。これ無理なんやけど。
冷静に考えよう。赤を基準に考えるべきなんかな。まず最初の一手が A か C か H、 この3パターンしかない。これでまず C からやってみるか。 ACH の3パターンしかないから、あ、A 違うやA か H の3パターンしかないから、それからやろう。あ、C か H の3パターン、あ、2パターンしかないから、それからいこう。あ、 G いけるやん。あ、 G いけやん。え、待って、え、あ、間違が、間違が、C か H の2パターンしかないから、それでいこう。 C からいこう。で、黄色、緑、青がありえるパターン。違うじゃんこれ。あ、ダメだ、これダメだ。ダメだ、これ上と下に青があるパターンがない。ダメだ。赤と緑が、あれ、あ、違う、左右盲になる。マチごめん、青と黄色、あ、これだ。青と赤、これダメなんだよね。赤と赤がつながってないから。いや、後につながる可能性も。で、仮止めしとこう。待ち待っとれ、待ち待っとれよ、待ち。私の実力見せてあげます。よかったよかった。赤い端子がつながった。これで魔人の足が止まるはずだ。よかった、これで動かなくなったはず。残る足はあと1本ね。待ち、行くよ。最後や。あとはこの足を止めれば魔人の動きが止められるはず。よし、やるわよ。暗号スイッチ。この配電盤には緊急停止スイッチが備え付けられている。ハテナに入る図形のボタンを押せば良いらしい。図形はある規則で並んでいるというのだが、さてどのボタンを押せば良いのだろう。このドラゴンレーダー、何がそこに入るか。待てよ、考えてるから、ちょっと待て。
わかんねえ。は？マティオ、は？法則性？マッチどうなってる今。やばい、焦るな。大丈夫、俺ならわかる。は？法則が分からん。丸い、三角、四角い、何もない。違う。丸い、四角い、尖ってる、丸い。違う。丸い、三角、尖ってる。丸い、三角、四角い。ダメだ。一筆書き。できない。できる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 。ダメだ。は、はい。規則で並んでるんだこれ。こうで、待って、丸から考えよう。丸、三角、四角、円。これハマってる。やべえ。だってハテナってことは対角線上かその間かってやつやけど、その間は別に何もない。でも対角線上もそんなに違和感あるかっていうとない。やべえ、5分になったら一つ開けるぜ。ちょっと待てよ。分からん。分からん。答えの図形をよく見るか。ちょっとヒントもらうわ。分かんねえ。てか街壊れるし。図形をよく見てみよう。よく似た図形がいくつかあるようだ。知ってるわ。似てんなーって思ってるわ。一回書いてみるか。何か気づくことはないかい。はあ、これらに書かれた
そのメッセージ。そしてこのハテナに入る数字とはアルファベット。いや関係ない。これがさっきからこれがさっきからさ、ボンバーマンの時に一回爆弾に当たっても無敵になれるあれにしか見えやん。もうさっきからそんなんばっかりや。M T T T W M 三角四角に縦線 U ボンバーマンの無敵 O 四角に三角わかりません。画数一画二画一画二画一画一画二画三画。これもう個人差あるもん。え、二つ目開けるぜ。違う。行くぞ。ボタンが正五角形に並んでいるね。正五角形の角に当たる図形は他に比べてシンプルな図形が多いようだ。正五角形って何？正五角形って何？これのこと？な、正五角形ってこれ？これ？シンプルな形が多い正五角形。正五角形ってこれだよな。あ、正五角形やこれ。ってことはこれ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 、つまり複雑な形だよってこと。全部複雑やん。正五角形なら一つ飛ばしのことや。T じゃねえ。丸三角じゃねえ。ヨットじゃねえ。ここ真ん中のやつじゃねえ。なんでって言われたらでもわかんねえ。なんかに入れ物に入ってる。これかこれだよな。なんでって言われたら知らねえよ。なぜや。もうぶっちゃけこれに関しては考えなくていいと思ってる。これは考えなくていい基本的に。
その残されたオレンジのやつの規則性を見る。それでいいはず。あ、違う。わかった。これわかりますか皆さん。ここの M という文字に注目してもらいたい。浜崎あゆみでいうとこのマリア、これ M じゃん。これに丸を書いたもの、それがこれで、こっから正五角形、ここの三角形あるやん。これこの M から1個飛ばすと、ここってのは四角三角が書いてある。これを囲ったものになってってる。だからこれが今こうなってるから、これを囲ったものが、囲ってる。これ T を囲ってる。丸は分かんない。やべえ、五角形の動き方が分かんねえ。ちょっと待って、もう一回考えよう。こことここと五角形の動きが分かんない。これこことそこと丸あ違う、あれどこ三角形と、ここ三角形と、ここ丸と、こことここ、あ、え、やっぱ、え、M と M、三角だ、三角を囲ったものや。丸だ、これだ。なんでかっていうと、五角形で動いたときにこの M 丸があるやん。これ M やん。だからこれとこれが囲ってる対になっていて、この T と T って一個こっち側やん。だからこいつのこっちも T を囲ったものなんやって。だからつまりここのものっていうのはこの三角を囲ったものである。だからこれ絶対そうやろ、三角を囲ったものや。ここが腕の見せ所です。よかったー。すべての謎は気合で解決。待ちー。図形の並びをよく見ると、正五角形の一つ置いた角にある二つの図形がその反対側の辺に当たる図形に5、あ、それだ。これで魔人の動きが止まったわ。あとは教授が何とかしてくれるはず。黒カラスのみんなを集めてくれたかな。ああ、集めておいたよ。それで何をする気なんだい。あの機械を倒すための武器を作るのさ、手伝ってくれないか。ウィーゼ、ここは俺たちの町だ。あんな奴に好きにはさせないさ。よし、これを見てくれ。急いで書いたから荒っぽいが。え？これ、あれや。こりゃ面白そうだ。作って遊ぼうで見たことある。わあ、すごい。紙が飛んだよ。で、ゴロリ、ここの
ここの端っこを勢いよく叩いてごらん。わあ、これ叩くとどうなるの、ポン。わあ、すごいすごいって、あの四角形のここに入ってる紙が飛ぶのな、ここに入れてる紙を丸めたものが。こりゃ面白そうだ。これを組み立てるための部品を町から集めるんだ。まずはこれだ。ここに使うのは、え？網かボートだよな、帽子じゃないよな。網かボートだよな。どっちのがいいんやろ。網は引っかかって投げにくそうやからボートじゃね。網は引っかかっちゃって勢いつくかっていうと、いや網のが勢いつくのか、こういう場合って。俺は四角いものの方がいいと思うが、うん、網は引っかかりそう。ボートを使うってのはどうだい？おジャッキーさんの使ってないボートを借りてくるよ。バジャー、行くぜ。ラジャー、はいはい、あたりも手伝うよ。ありがとう、君たちにはこれを見つけてほしい。絶対 C じゃないもん。は？橋桁、電柱、はしご。橋桁って何？電柱は重すぎやろ。橋桁って何？橋桁って何だ？はしごはなんか耐久力必要やで、橋桁じゃない？わかった、橋桁だよ。バカ、そんなの壊して後で怒られたらどうするのさ。そうだね、それに君たちだけで。はいはい。他にははしごを持ったトカゲだ。はしごなんかはどう？いやそうだよね、電柱も重いからな。それなら警察署で見かけたことがあるよ。よし、おいらも手伝うよ、何でも言ってくれ。ゴン、これに使えそうなのは何かな。よくゴンって覚えてたな、レイトン。土台になるからうんと重い方がいいんだが。お前重そうやな。オイラが土台になるよ。それはありがたい申し出だが、そんな危険なことを任せるわけにはいかないよ。ダメか。重さには自信があるんだけどな。他のものって言ったらお前ゲンタみてえやな。コナン、俺が土台になるよ。ゲンタ、うん、こっちは私と光彦くんが重りになるわって。二人の体重でなりそうな展開やったコナンなら。これは崩れた家の柱かな。家の柱なんかはどうかな。それなら重さも十分だね。わかった、それじゃあそこの崩れた家から借りてくるよ。モノリーに手伝ってもらえば簡単さ。お前がモノリーか。メガネ直してから行け。よし。あー、めんどくせえな。でも街を守るためならしょうがねえ。それで何を探してくればいいんだ。プチック、お前プチックか。この部分に使えそうなもの何か知らないかな。横長の板みたいなものがいいんだ。柱を固定するためのものか。お店の看板がぴったりなんじゃない。プチック頼むぜ。店の看板なんてどうだ。なるほど、看板ならちょうどいいね。見つけられるかな。さっきパン屋の看板が倒れてたな。あれを持ってくれ、大丈夫だ。めんどくせえけど行くとするか。さて、私は足りない部分を見つけてこなくては。よし、持ってきたぞ、これで全部だ。あー、大変だった。今回はめんどくせえなんて言ってられるほど余裕はなかったな。やるときはやるやねえか。みんな感謝するよ。礼を言うのはこっちの方さ。絶対にあいつを止めてくれよ。ああ、必ずね。よし、レミとルークが足止めしてくれている間にこれをうまく組み立てられば。わあ、レイトンの投石機。集めた木材で投石機を組み立て始めたが、加工した部分の組み合わせ方がわからなくなってしまった。 A のパーツを
中央の図で示す位置にそのままの向きで使用するとしたら、他のパーツはどの位置になるだろう。他のパーツは回転させても構わない。それぞれのパーツの丸印と正しい位置の×印を線でつなごう。え？回転させても構わない。それってさ、確実に形になるよね。こういう形になるよね。俺の考え方違うんやろか。で、どういう意味？何この印？そのままの A のパーツを中央の図で示す位置にそのままの向きで使用するとしたら、ん？どういうこと？あ、これこういうことか。ここにすでにこういう感じで、あの A のこの突起物がここに当てはまってんのか。もうすでにはめられてる状態なんか。その場合にどのパーツがどこに来ますかって話か。ってことは D は確実にここだよねって話やな。わかった。で、え、わかんない。 D は上にこうやって差し込むよ。 B と C ってさせてもいい。 B と C 別にどっちでもよくね。だって A が中段、 B が上段、 C が下段、回転させてる。わかった。 C が引っかかるから、 C なんか出っ張ってる部分が引っかかるから、こういうことか。これなら引っかからないかな。え、なんか C のこの出っ張り部分がこっちにはめちゃうと、この D のここの出っ張り部分って引っかかるかな。悪い、これちょっとわかんねえよ。でも 50% っていうのが一つとこっちじゃないかな。いや別にそういうのじゃないけど、ここじゃね、ここやろ。この謎あかんなら別の組み方やり方しよう。あ、そう私もまだまだか。
は？難しすぎ、わろた。こうか。実にいい謎だ。よし、俺こういうのマジで苦手。これが謎解きの組み立てた時どうなるかみたいなのがマジでわからん。図のように組み合わさるんだ。さあ攻撃開始だ。これよくわからんだ正直。レイトンの投石機。小学生の頃から図工の成績ずっと頑張ろうです。ルーク。はい。ルーク、そういうことか。そんなものが当たると思うか。壊されてんの気づかん段階。今です、今です。やったー。倒したの？いや、まだのようだ。え？そうか、こいつらもともとバラバラ。教授、再生しています。足りないパーツは補っている。あ、違う。なにこれ。はっ、危ない。ピースケ。ラグーシ。ラグーシ。ラグーシ。お前何してんねや。あいつは何をやってるんだ。わかんねえ。何やってんねあいつ。はっ、そうか。なるほど。みんな手伝うんだ。おう。何をしようっての。何、何すんのこれ。水門を壊すんだ。なんで、なんで。クロウ一生ついてくわ。なんで、どうして、どういうこと。何のために壊すんだよクロウ。町を守るためさ。町を守るため。え、俺を信じろって。信じるわ、ついてく。クロウ。クロウが言うなら言われた通りにやるしかねえな。受け止めろ。楽しそうにレバー引き上がって。この音は何？まさか水が。今日3月11日ならやめてくれよ。さらわれた。うわ、何が起こったんだ。なんだ。ラグーシが動きやすくなったぞ。ラグーシ、あなたなの。やった、やっつけた。ラグーシに助けられたようだね。幸運だったなレイトン。はい。しかし覚えておくがいい。決してお前は私に勝つことはできない。最後には必ず敗北することになる。必ずな。必ずな。教授はあなたなんかに負けませんよ。威勢のいいお嬢さんだレイトン。なぜ君が私に勝てないのか、うん、その理由は宿題にしておこう。デスコール。そうだ、何者なんだ。不思議だ、うん、彼にはどこかで会ったような気がする。どこ、どこかで。
謎はあとはミストハリリの謎だけだ。止まんねえぜ。最終章、最後の贈り物。そのキャップやめて。そんな気ないから、本当に。さあ、まだまだ謎があるぜ。それさ、悪意ある。私たち、魔人を倒したんだね。そうだよ、僕たちがこの町を救ったんだ。ありがとう、ルーク。ラグーシがいてくれたから、私。ラグーシもお礼を言わないとね。トニー、姉ちゃんを助けてくれてありがとう。もう二度といたずらなんてしないよ。ああそうだね、心から謝罪をすればみんなの心に伝わるはずだ。ラグーシと姉ちゃんの調子が良くなったら必ず謝る、約束するよ。これで終わったんだ。え、終わり？手強い相手でしたね、教授。え？はい。え、待って。え、ああ行っちゃった。みんな、先に謎解いてきてもええ？なあ、先に謎解いてきてもええ？俺。忘れ物があるんや、みんな。先にちょっと謎とか捨て。よし、謎を解いてから。ダメだ、だって後半謎解きラッシュ来るから。ちょ、忘れ物だけやらせてくれ。よし。なんで配本したの？間違えました。まあ今日今から見るって人のためにあらかじめ予習でもしておきますか。魔人の正体を突き止めたレイトンたち、そしてその魔人を止めました。今から最終決戦だ。レイトン教授と魔人の笛。よーし。謎がね、これまでのあらすじ定期的に挟んでこう。デスコールの操る機械に崩しめられたレイトンたちだったが、ラグーシの起点で辛くも勝利を手にする。町を救ったレイトンたちだったが、ラグーシは傷つき弱り果てていた。物語はどのような結末を迎えるのか。最後の贈り物。謎解きに時間かかったからな。そう、この謎を解いてから行こう。神の予言もあるし、猫に会いに行こう。町のみんな、ラグーシは大丈夫でしょうか。早く様子を見に行きましょう。猫に会えない。猫はどこや。ラグーシは大丈夫でしょうか。猫、頼む、追ってくれ。ラグーシは大丈夫でしょうか。ボットみたいになってるこの人。猫に会わせてくれ。よーし、ネズミバッチ。これで悪者はいなくなったな。僕たちがやっつけたんだ。あの大きいののおかげだな。後でちゃんと礼を言わないと。ラグーシな。ユラも無事でよかったな。厄災の魔女なんて偏見を持ってた俺たちがバカだったよ。この辺りの人たちが俺たちがフォローするから、ユラたちのところに行ってやったらどうだ。あ、フォローありがとうございます。そうだね、そうするよ。最終決戦行くしかねえな。無理だもんな。行こう。
これで終わったんだ。手ごわい相手でしたね教授。いやもう行こう。行っていい？行くか、気になるしな。ラグーシ？ラグーシ？お前ずっと体当たりしてんな。ラグーシ？ユラ、笛を、うん、吹いて、早く。ああ、笛になりたい。ラグーシ？どうして？ラグーシが笛を聞かない。うん、街がめちゃくちゃになっちゃうよ。なっちゃうよ。どうして、どうしてこんなことをするの。ラグシ言うこと聞かなかったら。あなたなんか友達じゃない。え、嘘。ユラ。ええやだこの女、ひどい。それでもラグシはやめない。どうして。やめるんだ。やめてラグシ。時間がないって、何をそんなに急いでるの。時間ないねんな、忙しくて。あ、水門が、水門が決壊する。みんな高いところに移動するんだ。うん、ラグーシラグーシ、お前なんてことしてくれたんや。ラグーシ、そこに行きたい理由があったのか。は？マンホールや。あれは紋章。かなり古いものですね。まさか教授、これは何か仕掛けがありそうですよ。黄金宮への入り口かな。固定の紋章。こっから先はセーブができねえぜ。紋章と死に隠された謎を解き明かしてほしい。楽園の旅人、四つの木の実で鳥たちは目覚め、舞い踊る。幻の鳥を太陽に口づけしておくれ。旅人が光をあふれる楽園に迷い込むために。太陽に口づけしておくれ。俺という名の太陽に。もしくは雨宮太陽に。どうしよう。動かせねえのか。4つの木の実で鳥たちは目覚める。これ鳥なんか。鳥の目が書いてあるな。うん？太陽ってどれだ？回転とかできないな。え？なんか押しちゃった。あ？押してくものか。4回押してもいいってこと？もう一個。あ、え？
で？は？見た目はかっこいいけど、詩に隠された謎があるんだ。で、ボタンはこの4つで動かせるようになって、舞い踊る。ん？あ、これが太陽じゃね？口づけ？はっはっはっ、ビンゴ。この謎、私が解いてみせよう。ドーン。すべての謎に答えがある。なるほど、正解。さあ、楽園への扉が開くよ。でもなんであのボタンを押したら動くようになったんやろそれが分からなかった。固定の紋章。これは、これはすごい。この穴は一体どこに繋がってるんでしょうか、うん、あのマンホール中国人盗んできそうや。ピン、ここはすごい。これは古代遺跡。いや違うな、わかった。これは一体、ここにラグーシの仲間がいっぱいおって、親ラグーシみたいなのがいっぱい出てきて、最後ラグーシ、あなたはここで生活するのが本当の幸せなのよって言って、ブーブーって言って、あのユラちゃんが涙流しながらお別れする。それがエンディングです。これは一体、地底の天井に開いた穴は地盤の水晶によって鏡の筒のような状態になっている。その穴から差し込んだ太陽光で、ここは地底でありながら緑あふれる楽園となっているんだ。これが黄金球の正体というわけですね。失われた楽園、ロストランド。ああ、この楽園は私たち人間にとって黄金以上に価値のある存在だ。特にユラにはね。え、私？ここの空気は極めて澄み切っている。これならユラの病気も治せるかもしれない。え、じゃあユラは病気を治すためにラグーシたちと共に原始生活を歩むみたいな、そういう展開か。ということは、知っていたんだ、ラグーシはこの場所にユラを導けば彼女を救うことができるとね。けれどこの場所がデスコールたちの手に渡ってしまえばそれができなくなる。だからラグーシはデスコールたちの邪魔をして排除しようとしたんだ。すべてはユラの病気を治すためだったんだ。なのに石を投げつけた愚かな女が一人いるんだそんな心優しいラグーシに絶好だと石を投げつけた愚かな魔女がいるんだ。これがミストハリリの謎。そういうことだったんですか。ああ、ラグーシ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 、あなたは私のためにこんな贈り物、ごめんね、誤解してて、うん、やっぱりあなたは私たちの味方だった。信じてやれなかったな。ラグーシ、ラグーシ、死ぬだよラグーシ、また俺たちを背中に乗せてくれよラグーシ、ラグーシ、え、あれ死ぬの、嘘、え？ラグーシー！
重い。ラグーシは最後の力を振り絞って君をこの場所に連れてこようとした。自分の命が尽きたらもう君を救えなくなるから。ラグーシ、君にも聞こえたかい？ラグーシが君にありがとうって。ルーク大人すぎる。一方俺たちは石を投げたことを責めた。そうか、時間がないって言ってたのはそういうことだったのか。ここは、はい、太古の昔より時間が止まってしまった楽園だったんだ。おそらくラグーシはここで生まれた、うん、まだ小さかった頃に親を亡くし一人ぼっちになっていたのだろう。そんな時たまたま地底のトンネルを通って行き着いた湖でユラとトニーに出会ったんだ。友達だって俺たち友達だったからさ。そうだからラグーシは何度も会いに来た。私たちには誰もいなかった。他には誰も。父が作った財産は町の人たちを苦しめて作ったもの。町の人たちは父が死んだ後も私たちに近づこうとはしなかった。だから私たちはずっと二人だけで暮らしてきた。二人だけで。え、重くない？なんかもう楽しい話しようよな。それは違うよ。それは違うよ。町の人たちはユラたちを心配していた。ユラが町の人たちのことを誤解していたんだよ。え、なんで？え？私病気をしているってだけで、うん、誰にも心を開かず閉じこもっていた、うん、町の人たちに距離を置いていたのは私の方だったんだ。病気さえ治ればユラはまた心を開いて町の人たちとも仲良くやれる。ラグーシにもそれが分かっていた。ラグーシはユラを町に戻したがっていたんだ。人は人の中でしか生きられない。本当に一人ぼっちだったのはラグーシの方だったんだ。だからラグーシは君に言ったんだ。ありがとうって。あ、そういうことね。私もこそ。え？ありがとう。え、なんかイルカショーみたいにザバーンってラグーシ出てきてくれやんかな。それで楽園には静かで爽やかな風が吹き抜けました。木々たちは祝っていたのかもしれません。違う生き物同士が心を通じ合わせた素晴らしいひとときを。そして一人の少女が強く成長したことを。終わりましたね、教授。それにしてもこれ大発見ですよね。お前退勤時間みたいなテンションやねえか。この場所のことは秘密さ。え、少なくともユラの病気が治るまではね。そんな、ちょっともったいないですね。こんな大発見をロンドンタイムズの一面は間違いなしですよ。そうだね、大丈夫だよレミ。世界にはまだまだたくさんの不思議が待っている。私はそれをもっと解明したいんだ。私が本当に解かねばならないとてつもなく大きな謎に近づくためにね。レイトン先生。はい。僕も一緒に連れて行ってください。え、僕は先生の弟子になります。ええ？ルーク、あれ？終わった。
対決の最後は、まあ面白かったけど重かったわ。なデスコールは？ラグーシー、これ続編ある？これ続編ある？じゃあやるわ。いや今日じゃねえけど、次の次の作品別なんだ。またでもまだ謎が残る感じで終わっちゃうんや。そうだ、一作目なんだこれ。でも魔人の笛はまあこれで完結なんだよってことか。まあ一作で完結してる感はないな。あいつ石投げるし。ひどすぎる。終わりましたね。それよりレミって出てきたっけ今まで。だって一番最初の物語なのにこいつ今後出てこやんだろ。ん？金の音が。まあ救われはしやんだよな。てかジェイクスをどうなったか知りてえよ。ゴーストトリックは近いうち届くからよ。犯人はアーカイブで確認しよう。ドーランド、ちゃんと帰ってこれたな。レイトン、大泉洋、ルーク、堀北真希、レミ、愛武咲、ユラ、南沢奈央、他トニーがチコリータ3体連れてんねやけど。何これ、は？ポケモンマスターになろうとしてる。これいい曲やな。
はあ、ラグーシがかわいそうな話だったな。ラグーシ救われやんだな。ジ・エンドってね。よかったな、町長。そろそろ行くぞ、ルーク。どこへ、父さん、ちょっと待って。ユラ。お別れだね。うん。楽しかったよ、いろいろ。僕も。それに私、ルークのおかげで、この町の本当の住人になれたみたい。ユラ、また会えるよね。うん、多分。見たことねえけど、次回作で、うん、きっと会えるよ。うん、会えるよ。あ、欧米か。半年後、あ、はい、ユラの病気は無事に治りました。あっさり。そして何千年も保存された緑の楽園は、うん、考古学上の大発見として、あれ公表してるやん、人々に知られるようになったのです。あれ秘密にしとくって言ってなかったっけ。あれ、その謎を解き明かしたエルシャール・レイトンの名前とともに、あれ独り占めしたぞ、レイトンさん。病気が治るまで内緒ってこと？あ、デスコール。今回も違っていたようだ。焦らず行きましょう、旦那様。別に焦ってなどいないさ。To be continued。 あー続くって感じかよ。レイトン教授と魔人の笛の物語はいかがでしたか？皆さんどうでしたか？エンディングを迎えましたが、このゲームはまだまだ終わりません。本当の楽しさはここからなのです。ここだけの話、物語の中には155問155問すべての謎を解き明かし、コンプリートに挑戦してみましょう。さらに、さまざまな条件を満たすことで、秘密のモードの中に隠されたお楽しみ要素が現れます。気軽に楽しめるおまけモードや、あなたをうならせる難解な謎が待ち受けていることでしょう。それでは引き続き、レイトン教授と魔人の笛を隅々までお楽しみください。もっとあったよな。エピソードがたくさん追加された。雑。うん、終了後、ラストバトル終了後のシーンから再開できる。さっきのどこやな。167問まであるぞ。まだ俺95問しか解いてねえ。レイトン教授と魔人の笛、では皆さん、謎の回収向かいましょうか。んーたらんたんたん。これ聞いた。まあコンプとは言わないけど、猫で回収できる謎は全部やりたいなと思ってる。またラグーシ死んじゃう。無限にラグーシ殺せる、このまんまじゃ。違う、ラグーシは生きてたんだ。ラグーシはここにいたんだ。ネズミバッジもこれで3個やし。トニーのお姉さんは悪い人じゃないって言っても誰も信じてくれなかったんだ。トニーもお兄さんお姉さんも助かってよかった。あの大きな恐竜が僕たちを守ってくれたんだよね。
おい、猫の家はどこにあんねや。猫は、お前の、お前、大変だ大変だ、パパが悪い奴らにやられちゃった。そうか、お前あのクソガキか。あなた教授の言うこと聞いてなかったの。嘘だよパパ、神の目を持ってて一番偉いって言ってたじゃないか。それが洗脳教育だ。でも教授、たとえどんな形であれ子供が親を尊敬する気持ちに罪はないんだ。そのボートはどこにあるのさ。あいつや、今のやつや。ジャーニー、ジャッキーやった。いやー、グランブリッジとハイアードヒルの往復はさすがのジャッキーでも大変だね。ノロ、ここからですか。まあ、4行っちまえば間違いない。てか他にも行ける場所あるっぽいし。双子吊り橋に到着。さあ猫のいる場所まで行こう。右だろ。よし、にゃん。何もあるんだろう。え、でもさ、意外と少ねえぞ。なんでこんなに謎少ないの。まあ、猫のやつは全部やるけど。じゃあベルを鳴らせ、行くよ。隠された謎がめっちゃ多いんかな。解いていきましょう。ベルを鳴らせ。赤青のハンマーがついたベルが3つあり、それぞれのカウンターには数字が表示されている。ベルを叩くとある法則でカウンターの数字が増える仕組みだ。今下画面の状態でベルの数字が設定されている。この状態から赤青のハンマーを使って全部の数字を揃えてほしい。ん？どれぐらい増えるかをまず見ればいいのか。赤を叩くと3、青を叩くと4。赤を叩くと3、青を叩くと4。赤を叩くと3、青を叩くと4。まあ全部一緒なんだ、3と4なんだ。どうでしょう。この答えどうですか。じゃじゃじゃん。僕だってやればできるんだ。やればできるんです。赤いハンマーで16でいけたらしい。あ、16でもいけた。あ、そう、まあそういうことよ。あ、16でもいけた。俺余分に叩いてた。あ、ベルを鳴らせ。神の予言。これ最後にするか、どうしよう。スイカの贈り物最後で回収してえけどさ、謎、隠された謎解くのは多分時間かかるからな。神の予言。この予言書にある断片的な文字をうまく並べ替えると、神と呼ばれる男の予言の言葉となるらしい。そしてその出来上がった言葉は、驚くべきことにあなた自身に関わる予言であり、必ず当たる予言なのだという。予言の言葉とは何なのだろう。文字を並べ替え予言書を完成させよう。んだせいしま、
箱飼いのもいにすあなた。あなた自身に関わる予言である。あなたは、いや、このあなたは僕はミスリードな気がするな。いつもお世話になっておりますみたいな。あれ、セイ？あなたのセイ。あなたのセイみたいな。あなたのもセイ。運んだ。正解。正解はこの問題だ。でもはみ出るな。あなたの問題は正解です。みてえな。正解っす。みてえな。正解っす。みてえな。あなたはこの問題に正解します。どうですか？教授、期待しててください。じゃじゃーん。ほんとや、当たってるこの予言。イチコロです。イチコロです。正解、まさに神の言葉通り問題に正解したようだね。当たってる。家の番地は？A 君の住んでいる町は1番地から88番地まである。めっちゃあるな。 A 君の家の番地を当てるために3つの質問をしてみた。住んでいる番地は44番より大きいですか？その番地は4で割り切れますか？番地は同じ数字2つをかけたもの？これらの質問に対して A 君の答えは全てイエスであった。さて、 A 君の番地は何番地だろう？88番地まであって、まず4の倍数であるということ、同じ数字2つをかけたもの、つまり64番地かな。なんでかっていうと、この64という数字、まず 8×8、 これが条件に当てはまる。で、44番よりも大きくて4で割ることができる。これ8なんで当然4の倍数です。だから64番地かな。解説いらない。一応言わないと分かんない人がいるんですよ。これが答えだ。僕に解けるかな。じゃーん。やりました、レイトンさん。やりました。言うけど実況者のあの3割しかこれ正解できないです。64番地だ。九九の計算を思い出せばわかるね。さあ、7つの塔。
な、ちなみにさ、レイトンの今後のシリーズやろうと思ってるんやけどさ、こういう隠された謎を探さないと出ない問題ってたくさんある？それ知りたいわ。割とそういうの探してなかったから。謎96、7つの塔。ある水路に小さな塔が7つあり、この塔はそれぞれ橋でつながっていた。ある日、 A または B の岸から始めて6回橋を渡っていける塔を調査した。その結果、ある一つの塔を除いて全ての塔に行けることが分かった。さて、橋を6回渡った時に到達できない塔はどれだろう。ただし同じ橋は二度と渡ってはいけないよ。隠されてなくても回収できるものは猫に行かないってことは、探せばあるってことや。6回渡っていける、 A から始めた場合は 1A って1回渡ったことになってんのかな。123、4、5、あ、到達できないってことか。これは到達できるよ。1、2、3、4、5、6、これも到達できるよっていう、そういう感じね。1、2、3、4、5、6、これも到達できる。絶対到達できない地点があんねやろ。は？なんか違う？橋を6回渡った時点で到達できない場所を探してんねやろ。え、なんかおかしかった？なんかおかしかった？ 1、2、3、4、5、6、なんか考え方を変えようか。なんか飛んでた。こっからは3パターン通ることができる。で、ここが何手目で入るか。つまり1、2、3、4、5、6、ここはいける。1、2、3、4、積んだ。これ意外と難しいな。考え方あるよな、絶対。こっから二分化してるとか、なんかこういう感があるよな。これ A1 個使ってるよね。1、2、3、4、5、6、まあ、こことここはいけるんだよ。え、いけんだ。1、2、3、4、一緒や。1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6、1、2、3、一緒やな。1、2、3、4、5、6、この4つがいける。 A からはこの4つに、あれ忘れちゃったあ、ここやったかな、行けることが。で、あれ、この4つやったかな、さっき。1、2、3、4、5、6、1、1、2、2、3、4、5、6、真ん中だけ行けないんかな。1、2、3、4、5、6、え、1、2、3、4、5、6、あれ、これいけるんやけど。あれ、全部いけたぞ。は、全部いけるぞ。あ、え、だって1、2、3、4、5、6、ってことはこの2つが間違ってるんだ俺。これどっちかや。1、2、
1、2、3、4、5、6、いける。ここがいけあんのか。1、2、1、2、3、4、5、6、ここいけあんな、ここがいけあんな。どうでしょう。私の実力見せてあげます。すべての謎は気合で解決。これなんかでもな、考え方あるんやと思うけど俺知らんねんそれ。右の塔はどうやってもいけない、そんな感じ。なんか考え方ありそうやんな。さあもう一人は謎の回収してえけどな。パクパク叩くのかな。僕の両親には子供が3人いるけど、兄という立場の人が2人いて、弟という立場の人が1人なんだ。もう1人いるんだけど、それってどんな人かわかるかい？ひらがな4文字だよ。またムーニーマン出てきた。調べていいんだけど、その都度教えてもらったらよかったな。僕の両親。子供が3人いる。兄。弟。僕。僕やん。高雪ってこと？僕の両親には、え、子供が3人いる？え？ 3 人？俺は？え？怖いこの問題。あ、そういうことね。兄という立場が2人いて、弟という立場の人が1人いる。もう1人は兄であり弟である人物。だから次男ってことや。3人男の子の兄弟で弟がもう1人いる。ってことやろ。弟な。新兄ちゃんのことやろ。いかがでしょうか。これで合ってるかな。え？どうせ僕なんて曖昧な言葉に惑わされているようだね。は？新兄ちゃんは？え？高雪か。音か弟か。だって兄は二人いるんやから。あ、わかった。チェス盤をひっくり返すぜ。兄が二人、これ男なんですよ。で、弟という立場が一人いるってことは、こいつがもうすでに弟なんやって。だから、ここに下に、弟が一人やで、女の子がいるんだ。妹がいるんや。これ俺。これ、うちのお兄ちゃん。これが妹、マリコ。だから、妹なんだ、立場的に。これ、高雪の家や。妹？妹。妹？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 僕に解けるかな？じゃあ！僕だ！
ってやればできるんだっていうことです。正解。長男は兄、次男も兄であり弟でもある。弟という立場の人は一人しかいないのだから3人目は妹に違いない。間違いない。よし、最後にスイカの贈り物をする感じで数字タイプ、高雪タイプか。数字専用のタイプライターがある。キーを押せば瞬時にそのキーに書いてある数字を打ち出せるが、1の次に2を打つと1秒かかり、3を打つと2秒とキーが今打った場所から1つ離れることに1秒多くかかる。あ？68 ×68 0秒、どういうことだ。1も2も3も打ってねえけど、1も2も3も打ってねえぞ。今打った場所から一つ離れるごとに1秒多くかかる。だから多分6って打ちました。この時間0秒わずか。これ0秒地点。6って打ったら0秒やった。で次に8って打ちます。2つ離れてるから2秒かかります。で0って打ちます。違う。1つ離れてんのかこれ。これって1つ離れてんの？ 2 つ離れてんの？3を打つと2秒ってなんだ？1つ離れるごとに、あ、2つ離れてるんだ。3とか2って何言ってんだ？出てねえじゃん問題に。1も2も打ってねえぞ。これ例えの話だから5打って6打っても同じ現象が起こるよってことが言いてんの。じゃあ6が0秒で8で2秒で0で8のうち次に3打った、2秒プラス2秒プラス2秒4秒かかるってこと。で6打つと、6打つのは0秒、で最後0打ってる。1、2、3、4 4秒。え、これ全然わかんねえ。10秒ってこと。ちょ、問題に意味がわからん。どういうことや。どういう意味や。10秒じゃね。え、6打つのって0秒だよね。間違いね。で、大事なのは6という名の1を打って8という数字を打ってる。これは6、8ってことは2つ離れてるから2秒と、ここも2秒プラス
離れてるキアで2秒かかる。そうだ。で、8の次の0っていうのも、1を押してから、0を押してから2たす2かかる。4秒。で、6を0秒で打つから、6から0が、1、2、3、4、4秒かかる。0秒じゃねえのか。6を押すのにも、0から6っていう、1、2、3、4、4秒かかってるってことか。ってことか？ 16 秒か。ん？これ問題の意味がわからん。なんでこんな頭悪い文章を書くんやろ。あ？だから6地点は絶対0だよね。これはこっからスタートです。で、8打つから4秒かかるよね。わかる。で、8から0打つときって4秒かかるよね。わかる。合ってる。じゃあ次、6打ちます。これ何秒かかりますか？4秒じゃね？で、0打ちます。何秒ですか？ 1、2、3、4。4秒じゃね？ 16 や。16秒？これマジで意味がわからん。どういうことや？ちょ、一回16秒でやらせて、俺の考えが合ってるかどうか。実にいい謎だ。いい謎だ。違うんだ。俺の解釈じゃないぞ、これ。まだまだか。時間を短縮する方法？いっぺんに全部のボタンを押せばいいんじゃねえの？ん？とりあえず違ったらしい。意味がわからん。68060。タイプライターって押したら次の文字が印刷できるってもんや。確かボタンを押すと次のやつに入力できるっていうハンコになってんねやんな、確か。え？例えばやで、1、2、3、4であったとするやん。5ってこれ何秒かかるか。1押すのは0だよね、間違いなく秒は。で、次に2を打つってなると1秒かかる。で、この2を打った後が意味わからんのよな。あ、わかった。2が1なんだ。じゃあ2のうちに次に3秒、3を打つとどうなるって、これ1秒1秒1秒って感じか、多分。これそういうことや。これ全部1秒なんだ。1、2、3、4、5って並ぶときは。はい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 。簡単すぎ、わろた。だから、6っていう1を押しました。これ次3を押してんやって、実は。6っていう1を押して、次8を押す場合っていうのは3を押してる。だから、今まで6で0って書いてたけど、1と3の間の数字を書かせてくれ。2秒と、今打った場所から1つ離れるごとに1秒多くかかる。4秒だよね。だって、2秒プラス、今打ったキーってのは6と8は2つ離れてるから4秒でしょ？ 4 秒。で、8を打ってます。
で0って数字を押すんだから2つ離れて今8っていう1を押してんのよ。だから0っていうボタンを押すと2秒プラス2つ離れてるから4秒かかるやろ。これ8から0で今0っていう1を押したから6を押さなければいけない。あ、ってことは2秒プラス1,2,3,4,4 で6秒かかるんじゃね。これ0という0を押してるから。で今0という1を押したから6を押すときに0から、え、今俺何のボタン押してる。俺今6押した0押した。あ、俺今から0押すよな。ってことは前打ってんの6や。ってことは今0っていう1を押して6を打たなあかんで2秒プラス、あ違う、え、6っていう1を押したから0を押すのに2秒プラス1,2,3,4,4 6秒かかる。つまり20秒かかるのでは。っていうのが素人の考え。20はミスリード。ただこの問題はもっと短縮できるだろうって言ってるのは、真意としては実はタイプライターを逆さまにして09089を押せっていうメッセージなんな。これを逆さまに打てばいいから、これがこの問題の真意なん。それはわかんねん。ただ仕組みがわからんねん。1秒、あ、て待て、0、1秒、1秒、8を押してください。4秒、1秒、7秒。これでは、さあ見ててごらん。もう意味がわからんわこのクソ問題。解いてみせるよ。勉強したことねえんやろなこの問題作ったやつ。意味がわからんわ。4秒やろどう考えても。2秒とキーが今打った場所から1つ離れることに1秒かかんねえやったら2秒プラス2秒で4やろ。なんで0から8打った時が4秒じゃねえの。意味がわからんマジで。は ?0 から8打つときは2秒プラスキーが2つ離れてんねや。2秒やろ。意味がわからんマジで。2秒足す2秒じゃないの。これが違うの。なんでな。2つ離れてるやん。だって0から8っていうのは2つ離れてるから1から3を打ってんのと同じなんで、2秒と今打った場所から1つ離れることに1秒かかってんねやで。2つ離れてんねや。2秒やろ。違う、これが2秒なの。なんで。え、4秒だよね。5秒ってこと。え、これマジで納得いかん。日本語が変すぎ。実にいい謎だ。これ意味がわかんねえ。謎解きの醍醐味だよ。俺国語クラスで3位やった1回だけ。
え、ちょ、これマジクソもんやった。なんで5秒になんの。あ、と言ったようにの意味、言葉足りねえ。何々と、あ、そういうこと、マジでアスペアナ作ったやつ問題。とってそういう意味。2秒と今打った場所。え、いや俺の解釈で合ってるやろ。あ、そういうこと、なんでそんな。あ、じゃあ最終問題でーす。スイカの贈り物、60ピカラット、最後にふさわしいな。はしごの上からスイカを落としてトランポリンを使って相方に届けたい。サザエさんみたいなやつが女。跳ねている途中で壁にぶつからないようにトランポリンをうまく張って移動させよう。もちろん地面に落下しても失敗だよ。まず落としてみよう。なるほど。あ、なるほど、トランポリンを一つ作れんの。まずトランポリンの跳ね方を見ようか。なるほど。この隙間を通して。あ、この隙間を、惜しい、あの隙間を通れるように。思ったより跳ねねえな。もう一個高い。できないなってんのかな。冷静に考えたら、でも難しくね。質量保存の法則が働く。で、この角度絶対ダメです。多分オールインワンできるんじゃない。できねえ。え、そうなんの。ホールインワンできるんじゃね。あ、やっぱあの隙間を通すんかな。惜しい。ん？上の隙間通してよな。必勝法がある。え？かぶっちゃダメなんだ。
ダメだこれ。もっとさ、うまいこと投げるよ、ムーニーマン。ん？だってこれバウンドしてバウンドしてってなるよな。てかぶつかった時点でアウトなんだ。でもこれ角度的にダメだよね。これ通すな。俺さ、やっぱさ、こうストーンって落ちるやん、ピョーンってこうやと思うんやけど、違うかな。じゃないと無理じゃね。もしくはこう。え、何音か弾ける？嘘。うあ、なるほど、こういうこと？クソむずいんやけど。なんじゃこれ。ぶつかる。うん。マジでむずい。
もう一回起動見よう。勢い殺してんもんな。でもさ、確かにヒント見ようか。いや待て、もう少しなんだ。落下した距離とトランポリンの角度で跳ね方が変化する。まずはいろいろ試してどのように跳ねるのか見てみよう。ダメだよな、すり抜けるよな。まずは上から2枚目の小さな壁と斜めに伸びている壁との隙間を通そう。え？穴が小さくて通しにくそうだが意外と通しやすいんだ。サザエさん、サザエさん、
サザエさんは愉快だな。ここが腕の見せ所です。こんな謎イチコロです。イチコロだったね。相方までスイカを届けるルートは複数ある。いろいろ試して新たな道を切り開こう。なんか俺の、俺ヒントの場所と違った？俺ここ通してたけど、なんかここ通すらしいわ。俺ここ通してた。よーし、よかった。ありがとうレイトン教授、素晴らしいゲームだよ。またレイトンのセールが始まるらしいから、おじちゃん買っちゃうぞ。102問、ドンキーコングやったら全クリやな。まあまあいろいろ謎探せばあるらしいけど、ちょっと探すのもあれだし、今回のレイトンの物語はここで終了でもいいんじゃないでしょうか。また次回作のレイトンにご期待いただけたらなと思います。楽しかったな、やかんや。ほなありがとう、バイバイ、またね。